どうも、プリゴロットのエドマンです。今回はですね、広東語なまりの日本語発音を解説していきたいと思います。完全初心者でも理解できるように非常にシンプルに説明しますので、ぜひ最後までご覧ください。ここで待って、なんでいきなり広東語なまりという声が聞こえてきそうですが、実は広東語の発音の特徴は香港人に日本語を話してもらうとよくわかりますし、また日本語との違いを把握することもできます。あと何と言っても、なまりっていうのは実は笑いと優しさをもたらし、親近感を沸かせることもできるんです。では早速ですが、広東語なまりを一回お聞きください。こんばんは皆さん。私は香港からのエドマンです。本を読むことが好きです。日本語はとても簡単です。独学で N1 に合格しました。漢字が多いから読みやすいです。広東語なまりありませんよ。私の日本語の発音は上手です。はい、いかがでしたか？僕は多くの香港人と同じように独学で日本語を勉強してたので、本場の広東語なまりを話せる自信がありますけれども、もしそこが違うぞとか、こうしたらもっと香港っぽくなるよとかあったら、ぜひコメントをいただければと思います。広東語は英語のようにストレスがある音節を強く長く発音することはないので、英語なまりのこんにちは、私はアメリカ人ですみたいにそのリズム的に言うとさほど違和感がないんじゃないかと思います。広東語なまりの特徴は大きく分けて3つあります。上から順番に1、N と L の混同。2、有機音と無機音。3、正常です。この順番に解説していきます。では早速1つ目の N と L の混同について説明していきましょう。広東語には R の音がないので、日本語のラ行を L の音で代用することがあります。例えば、ラーメンは広東語なまりだとラーメンになります。さらに現代広東語においては N と L の弁別が消失し、ほとんどの N を L に置き換えて発音します。例えばこの漢字は辞書を引いて調べると NEI になってるんですが、ほとんどの人はレイと発音します。でもいわゆる正しい発音に対する意識高い系の香港人は過剰修正で書いて本来 L であるべき音を N と発音することもあります。この N と L の混同がそのまま日本語にも当てはめられて、日本語の中の N を L と、また語中にある R を N と発音することがあります。一つ目のポイントをまとめると、日本語のほとんどの R は L になり、また語中にある R はたまに N になり、ほとんどの N は L になります。はい。ではいきなりですが、ポイント1のまとめの練習問題です。奈良に行かなければならないを広東語なまりで言ってみてください。はい。正解は、奈良に行かなければならないんです。要するに N と R を適当に発音すればすごく香港っぽく聞こえます。では2つ目のポイント、有機音と無機音について説明します。ここで出たわけわからない専門用語と思う方がいらっしゃるかもしれませんが、すごくシンプルに説明しますのでご安心ください。説明する前に土台となる知識を共有させてください。まず広東語と日本語の PTK と BDG は別物だとちゃんと頭に入れた方が広東語なまりはうまくいくと思います。日本語の PTK と BDG は静音と濁音対立ですが、広東語では PTK と BDG は有機音と無機音の対立です。まず有機音と無機音の違いを説明します。有機音は発音するときに息を溜めてから強く吐き出す音で、例えば手を口に当てて発音するときにパッパッパッ息を感じたら正解です。続いて、無機音は発音するときに息を抑える感じで、パパパ。あまり息を感じなかったら正解です。また、静音と濁音の違いは、発音するときに声帯を振動させるかとかの違いで、振動させる方は濁音、振動させない方は静音です。広東語では静音と濁音を区別する必要がないんですが、有機音と無機音をちゃんと区別する必要があります。ちなみに広東語の有機音と無機音もあまり濁ってなくて、どっちも静音のように聞こえます。この有機音と無機音で区別する PTK と BDG をそのまま日本語に当てはめば、すごく広東語なまり僕聞こえます。
例えば、私は私、あなたはあなたになります。では、語学の勉強においてすごく大事であるアウトプットの時間です。また明日を香港なまりで言ってみてください。また明日は、また明日になります。では最後に3つ目のポイント、成長について説明したいと思います。まずアクセントの概念について。日本語では単語ごとに高く言うところと低く言うところが決まっています。下がり目がある単語は起伏型と言います。例えば、あなたと暑いは起伏型です。また、下がり目のない単語は平板型と言います。例えば、私と暑いは平板型。ここまでは成長言語である広東語を話す香港人にとってはあまり難しいことではありません。この高く発音するところを広東語の一声、またこの前の部分は広東語の六声、後ろの部分は広東語の四声で発音すれば大々通じます。例えばあなたはあなた、私は私になります。しかし、格助詞を入れると話が変わります。標準語では名詞とその後ろにつく格助詞と一つのアクセントの山を形成し、ピッチが一回下がったら再び上がることはありません。例えば、あなたにはをつけたら、あなたはになります。あなたはと言ったら違和感を感じます。逆に私にはをつけたら、私はになります。私はと言ったら違和感を感じます。これに対して広東語を話す香港人はさすがに賛同できません。単体の格助詞、例えばはとがは一声であるのに、なんでつける言葉によって低くなったりするんですか？こういう一貫性のない行為は成長言語の世界においては常識違反です。なので、一貫性を保つために、広東語なまりでは、格助詞は常に高いピッチで発音されます。さらに詳しく説明しちゃいますと、日本語では2つの単語が組み合わさって、新しい言葉ができた時に、本来の下がり目が消えて、新しい下がり目ができることがあります。例えば、坂と登るが組み合わさったら、坂登るになります。ここでもやっぱりもともと低かった登るののが高くなることは納得できませんから、広東語なまりでは、遡るは遡るになります。では最後の練習問題です。頭が痛いから事務所に行かないを広東語なまりで言ってみてください。正解は、頭が痛いから事務所に行かないです。広東語を本気で極めるってなったら、子音と母音をいろいろ覚えないといけないんですが、基本的にこの3つのポイントを押さえれば、すごく広東語っぽく聞こえますので、ここまで見ていただいた方は、ぜひチャレンジしてみてください。今回の動画は以上でございます。もしこの動画がためになった方は、チャンネル登録、いいねボタン、コメントいただけるととても嬉しいです。では、またお会いしましょう。